こんにちは。ブローシャンメタバースのマサです。おとといですね、4月の17日でしたかね。アップロードした、動画のタイムリミットが終わりました。つまり48時間が経過しましたので、検証と報告、反省を、いたします。まず、48時間、経ちまして、今、正式に言うとも55時間ぐらい経ったかもしれませんね。再生回数は69,245ということになります。それですね、前回見たとき、今日の人気というのが入ってましたね。そして栄誉というのが40件の栄誉がありましたが、現在10件です。今週と今月のみになっているんですね。これで、48時間以降はアクセスが落ちるといったのはこういうことなんです。ただし、48時間の間に稼いだからこそこの今月、今週というのに載ってますので、これはまだまだ、スピード速度は落ちますけれども、アクセスを稼ぐことができます。そして、この後仕掛けるのが、個人ブランディングに持っていく。今まではバイラルとして広めたんですけれども、これから個人ブランディングとして囲い込みをしていきます。それにはいろいろ変えていかなきゃいけないこともあります。で、現状としては、この与えられた栄誉が40個から10個に減っているということですね。はい。そして、お気に入りに登録していただいた方が149人。これはなかなかいいですね。いい数字です。そしてコメント。コメントはですね、コメントとかはですね、人気動画にコメントをして、自分のところに引っ張り込もうという人がいっぱいいますので、特に英語圏の人たちはそういう意識が強いので、人気になると増える傾向があります。コメント。レスポンス動画は、昨日までは4件ほどありましたが、今日は1件しかない。というのは、やはり、人気のある時に、レスポンス動画を当てるという、あるわけですね。はい。では、他の検証行ってみましょう。このアップロードした日に、YouTube が、システムがバグってしまいまして、残念ながらこの日はその日の人気動画という部分のランキングが完全にバグっておりまして、再生回数200回ぐらいのが3位ぐらいに入っているとか、そういうような状態でしたので、はっきり言ってその1日目の流れは読めませんでした。見えてませんでした。どういうふうに変動しているのかで、24時間ぐらい経ってからですね、少しそのバグが少しずつ解消されまして、それでもその日の人気動画に載ることはありませんでした。だからこれは非常に残念でしたけど、まあね、システムのバグなんでしょうがないな。結局48時間のうちに、私がその日の人気動画に乗れたのは最後の5時間ぐらいのものですね。ただしその最後の5時間がこれ一気に上がってますね。最後の5時間で3万ビューぐらい上がってますね。それだけ、今日の人気動画に入れるということは大事だということですね。まあ今回はちょっとね、バグ、YouTube のバグで食らっちゃいましたけれども、トータルとしての数字は、思ってたぐらいです、大体。5万ぐらいいけばいいかなと思ったので、一応、かえって良すぎるぐらいですかね。内容は内容なんでね、YouTube のダウンロードというもんなんで、この程度で、まあ満足ですね。はい。で、評価は多いですね。47件の評価は結構多いです、これは。はい。で、やはり、一番今回は、なんと言っても、あれですよね。卑怯だろうというような、
ウォーターマークというか、あれ、どこにも画像がなくなっちゃった。スクリーンショットのあれですよね、サムネイル。こっちから行ってみよう。人気の動画。人気の動画。あ、これですね。はい。これ卑怯だろうというようなこのサムネイルですね。これにつきますね。なんといってもまずは。これで、あの数字のかなりの部分を占めているんです。ただし、何の戦略もなく、こういう画像を使ったって、こういう数字にはなりません。残念ながら。これには、これを、このサムネイル画像を、有効性をもっと引き出す、テクニックがあるということですね。はい。ただし、まあ、今回のこれちょっとやりすぎたかなというぐらいやっちゃったんですけどね。今回ちょっとバグがありましたので、もう一度、来週あたりでも YouTube の方のシステムが落ち着いてから、もう一回実況中継やりたいと思いますけれども、まあ、一応48時間の中で、最初の5時間で、約5000、あ、5000までいってないですね。4000アクセスぐらいでしたね。ですね。はい。1日目はあまり伸びずに。まあもちろん一部のバグが一番メインだろうと思いますけれども、あまり伸びなかったですね。そして、伸びた原因は、もちろんこのサムネイルはあるんですけども、このサムネイルというのは、どっかに乗らないとクリックされないわけですよ。ですから、どこかに乗ってるということなんですね。で、それは私がどこかに乗るように仕組めて、仕組んだということなんですけれども、こういうカテゴリーの変化や、この項目ですね、いろいろな項目を当て込んでいって、